大家好，又嚟到 J.LEAGUE 会客室嘅时间啦。继续有我白猿喺度，不经不觉，我哋今日都已经嚟到第四集啦。之前嘅节目系咪好精彩呢？今日嘅节目同样都唔可以错过，因为我哋一样咧会有球员嘅访问，咁啊球赛嘅精华同埋 J.LEAGUE 球员嘅 message， 事不宜迟啦，我哋即刻开始。今集我哋会同大家睇下日本嘅球场，日本嘅足球场同香港嘅足球场咧有好大嘅分别噶，亦都各具特色。到底有啲乜嘢唔同呢？我哋即刻睇下。 首先去睇下窄房巨蛋先，我哋同时见到巨蛋同一个室外嘅球场，这个巨蛋有一个独特嘅屋顶，即使落大雪亦都唔会积雪嘅，而且可以由棒球场变为足球场，真系好特别噶。嗱，唔讲唔知啊，原来先将观众直接跌，再响户外嘅球场移动到室内，嚟一个90度转身就会完成变身噶啦。如果想睇到整个嘅变形过程，就上翻窄房巨蛋嘅 YouTube 频道睇啦。 跟住我哋睇下柏雷素尔嘅主场，亦都系球会自己拥有嘅球场啊！球迷同埋球场距离系 J.LEAGUE 球会入面最近嘅一个球员倾偈嘅内容都可以听得到噶。另外就系清水心跳嘅主场，好天嘅时候可以喺球场睇到富士山噶。最后我哋睇下国立竞技场，喺以前被称之为足球圣地嘅地方嚟噶，系因为东京举行奥运嘅关系而进行咗改建，希望第时响呢度会产生更加多精彩嘅胜负对决场面。 亦都希望新冠肺炎早啲完结，大家就可以一齐去朝圣啦。睇赛事精华之前咧，先望一望个联赛榜啦。咁啊，截至到6月27日为止，咁啊都已经咧就系踢咗20周，亦都系联赛嘅一半，领先嘅仍然系川崎前锋啊。同大家睇睇联赛榜嘅积分位置啦。第一位依然系川崎前锋，以55分排响榜首，大幅抛离第二位得40分嘅横滨水手啊。 排第三位系名古屋鲸鱼，第四位系6月喺日积联2连胜嘅神户胜利船，第五位咧就系喺5、6月都发挥得相当唔错，攞咗唔少分嘅蒲和红钻啊。至于今年有份踢亚冠杯嘅大阪飞脚就暂时排响第18位嘅，希望佢哋踢完亚冠杯翻嚟之后啊，可以卷土重来啦。 呢一场嘅赛事咧就由南三嘅川崎前锋对住绿岛六角，主队川崎仍然保持住不败噶，经过咗19场嘅赛事之后取得15胜4和嘅成绩。另一边客队啦，绿岛嘅监督上马直树取代咗薛高执教以嚟绿岛嘅成绩其实都唔错噶吓。好啦，睇翻比赛上半场嘅19分钟，咁啊呢一球咧就山根士来一下咧就系啊劏穿咗整条绿岛嘅防线。 李安道达美奥直接咧就起脚，咁啊射成1比0，川崎凭住呢一球喺上半场领先1比0噶啦。绿岛六角当时咧就近5场联赛赢咗4场，其实状态都唔错。嚟到下半场61分钟，咁啊佢哋咧就力追啦，几下嘅快传，白旗凌兵、方木辽太郎每人一脚，咁啊最后由上田以世射入龙门。虽然旁胜举旗就话越位，不过最后 VAR 判呢一球咧就系入波有效噶，追成1比1。 好啦，嚟到补时阶段，咁啊绿岛就仲谂住可以和波拎多1分嘅，咁啊但系川崎前锋嘅小林由就想攞晒3分，大家都以为越位嘅时间，这个时候 VAR 又再出现啦。其实系绿岛嘅后卫丁田浩树头槌咧就送咗份大礼俾小林由，最后川崎补时反超前2比1赢咗呢一场嘅比赛。川崎前锋赢埋今场之后咧，连续20场不败，创下咗 J.LEAGUE 嘅纪录。 对监督鬼木达咧就更加别具意义啦。今场咧系佢赢 J.LEAGUE 执教嘅第100场嘅胜仗嚟噶。转个头咧，又再睇下亚冠杯球队大阪飞脚。咁啊，今场佢哋作客绿色衫嘅双蓝比马，咁啊系亚冠杯前最后一场嘅联赛。球队上下一心啊，咁啊希望喺亚冠杯前咧赢场好波，咁啊振奋一下士气噶。 上半场嘅初段，两队都互有攻势噶。大阪飞脚嘅安达神柏力传咗俾宇佐美贵史，咁啊可惜咧就射到网侧噶。好啦，理工完啊就到我噶咯。双蓝比白嘅池田昌生推到落底线传中，威灵顿路易斯斜身抽埋去，同样咧都系处边出界噶。差少少咧就可以开纪录噶啦，两队0比0完咗呢个上半场。 嚟到下半场尾段88分钟啦吓，继续都系双蓝嘅进攻，威灵顿路易斯今场几次送出关键嘅传送，咁啊但系就唔能够为球队入波。丁野收到迟咗1步，高桥亮嘅射门又被挡出。补时阶段嘅最后一击，威灵顿路易斯再次传中，队友头槌顶到，可惜你就俾门将双手接实。最后全场互无纪录底下咧，0比0完场噶。
J.LEAGUE 停賽三星期之後嘅第一場比賽，由南山排第五嘅福岡黃蜂對住排第六嘅神戶勝利船。入波除咗用腳，仲可以用胸口啊！嗱，開波只係兩分鐘，古橋亨唔用胸口啊撞入咗，為客隊領先1-0。 佢亦都咧就係射入咗今季嘅第20球㗎。19分鐘啦嚇，福岡嘅高奧斯禁區外傳中，啱啱今年新加盟27歲嘅箭頭山岸又也射入咗，為主隊追平咗1-1。去到上半場嘅尾段，神户有機會再次領先㗎。古橋亨唔傳中，恩尼斯達接應，不過咧就高出咗啦。 兩隊上半場打和1-1。去到下半場嘅78分鐘啦，神户嘅走井高德殺入禁區，諗住傳中為隊友製造機會，福岡嘅後衛撐本太郎犯手球啊，咁啊神户有一次12碼嘅機會啦。 37歲嘅老將恩尼斯達操刀啊，門將咧就捉錯路，咁啊為神户射成2-1，再次領先啦。而佢亦都射入咗今季嘅第一個嘅入球。福岡之後繼續揾機會攻門啊，可惜咧都係入唔到波。神户最後憑恩尼斯達嘅12碼全取3分，亦都升上第5位。輸波嘅福岡就跌2位，去到排第7啦。 跟住就同大家睇睇横滨水手对鸟栖沙岩呢一场嘅比赛啦。3個半星期以嚟，两支球队第一次亮相，由南山横滨水手主场对住鸟栖沙岩啊。喺两队上半场赛和0-0，下半场嘅49分钟，横滨嘅安娜胡阿道禁区外远射，可惜啊就被挡出。横滨嘅监督。 普斯迪高路已经离队噶啦，啊转咗咧就去苏超嘅劲旅些路迪，啊今场咧就系新嘅监督从永英基嘅第一场比赛啊吓，嗱去到63分钟嘅时候，横滨嘅马高斯祖利亚自己紧逼啊，鸟栖嘅先头启子失波，咁啊佢抢到机会，起脚一射，哎点知啊踢到鸟栖嘅岛川俊朗，咁啊个波改变方向弹入网啊，咁啊主队领先1-0噶。 领先1球嘅横滨咧，4分钟之后咧就再有机会埋门啦，好靓嘅组织啊吓！马高斯祖利亚传俾贺西艾尔巴，咁啊贺西艾尔巴传中，前田大贤接应，不过咧门将扑1归咁啊坏大事啦，成功守到呢一个嘅攻势啊！去到下半场尾段87分钟，鸟栖嘅后防又失波啊，俾横滨嘅高野寮抢到球权之后，里奥斯亚拉助攻和田拓也，睇嚟佢只想传中多啲啊，咁啊但系结果啊仲好喎，咁啊变咗入波添。 咁喺尾段扩大领先去到2-0，最后横滨因为鸟栖两次后防嘅错失，咁啊制造咗入波2-0嘅赢波噶，佢哋啊全取3分噶。另外一场比赛，6月嘅最后一场比赛，由红衫嘅蒲和红转主场对住福冈黄蜂啊。上半场嘅11分钟，西大五传俾小泉佳穗，佢推过福冈嘅守卫之后，禁区外远射得手啊，咁啊为主队啊先开纪录，领先1-0啊。 呢位就係今季由J2球隊FC琉球轉投嘅24歲中場啊，佢係射入咗第一個 J.LEAGUE 嘅入波喎嚇。好啦，去到第28分鐘嘅時間，卡斯帕真卡傳俾大久保志明，咁啊佢自己唔射，反而交俾啱啱入波嘅小泉佳穗，咁啊不過呢球咧射得太正，咁啊俾門將就擋到。換邊之後，福岡有一次埋門嘅機會，蒲和嘅後衛解圍唔遠啊，咁啊高奧斯大腳抽射，咁啊好彩咧就西村周作咧打醒12分精神，擋出呢一球嘅勁射。 去到76分鐘，蒲和紅鑽有一個角球機會，泰木康也負責開出角球，明本孝浩頭槌攻入啊，咁啊為主隊嘅領先優勢擴大到2-0啊！明本孝浩咁啊偷偷地咧就走到去近處，咁啊見到啊哇冇人看守啊，令到佢咧有機會頂入啦。去到下半場尾段，泰木康也同埋卡斯帕真加喺禁區頂啊，想嚟一個嘅撞牆，牆就撞唔到啦，咁啊但係撞咗落白衫球員嗰度，成功搏到一個12碼喎。 卡斯帕真加操刀处理呢个12碼，但系俾门将捉到老射中间，咁啊虽然12碼唔入，咁啊最后蒲和红钻咧都系维持比数以2-0赢咗今场嘅比赛，全取3分噶。大家知唔知道香港曾经有位前 J.LEAGUE 嘅球员嚟过我哋呢度踢波嘅咧？佢就系效力川崎前锋好多年之后嚟到香港球会东方嘅井川佑辅啦。 香港嘅小朋友對於呢一位選手都有好多嘅問題想問佢嘅喎，我哋一齊睇睇。松下奏人です。8歳です。はい。僕は初めてのことにチャレンジするときは、
不安だったり緊張したりしますが、香港プロリーグに来た時はどんな気持ちでしたか？またどんな思い出がありますか？僕が香港に行く時はもうワクワクでしかなかったです。なぜかというと、あの日本の J リーグで17年間、井川はプレーをしました。ただやっぱりそのサッカー選手として海外でプレーしたいなっていう思いがあったので、新しいチャレンジをできることにすごいワクワクしてました。で、香港での思い出はもう日本と違って全てが新鮮だったので非常に楽しかったです。刺激的でした。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。こんなんで大丈夫ですか？三河さん、こんにちは。こんにちは。僕は千葉リヒトです。6歳。三河、はい、さんは小さい時に1日でどのぐらい練習しましたか？僕はですね、小さい時学校終わってから、そうですね、学校が終わるのが3時4時かな、そこから夜の7時ぐらいまでずっと小学校の校庭で小学校のサッカーチームで練習してました。なので、まあ、4時間ぐらいかな、 3、4時間はやってましたね。どうやったらサッカー、うん、足が速くなる、うん、足が速くなるの？足ね、いっぱい動かせばいい。バーってバーって動かせば速くなるよ。けどさっきも言ったけど、ちゃんとママが出したご飯とかを残さず食べてますか？いつも食べています。おお、あとじゃあママに聞くよ。大丈夫？嘘ついて食べているよ。うん、食べてる。嫌いなものない？大丈夫、お野菜も食べれてるし大丈夫なのね。じゃあまずそれをちゃんと続けてください。で、はい、足を速くなるためにはまずちゃんと手を振って足を前に前に出してみてください。そうしたら速くなります。はい、ありがとうございました。こちらこそありがとうございました。三崎あたけるです。8歳です。よろしくお願いします。お願いします。僕は学校に行く前にサッカーの練習をすることが毎日の日課です。おー、素晴らしい。小学校の時にずっと続けていたことや今でも続けていることを、または毎日のルーティーンなど、サッカーに限らずもしあれば教えてください。そして続けていて良かったことがあればそれも教えてください。わかりました。まずですね、井川は今ですねサッカーはしてません。なので今そのルーティーンはですね、毎朝朝7時から8時はあのジム、わかる？筋トレって、筋肉トレーニング、はい、あれに毎朝行ってます。それが僕のまずルーティーンで、そこからまあ会社に出社するんですけども、それをずっと続けています。で、僕がプロサッカー選手の時には練習終わってから自分の課題を自分で見つけて他の選手とは違うトレーニングをしてました。トレーニングをできて練習できるんだったら素晴らしい。で、じゃあ今その朝の日課練習してるのはどんぐらい続いてるんですか？1年。1年続いてる。1年続いてる。あった。じゃあお母さんに聞くよ。じゃあ今からプロになるまでずっとそういうことを続けれそうですか？はい。お、素晴らしい。じゃあちょっと楽しみにしてるね、プロになれるかどうか。で、何がコーチは言いたいかというと、その朝の、あ、コーチじゃないね、ごめんなさいね、朝の練習してることは本当に素晴らしいと思います。それを続けるっていうことが大事なの、わかる？はい。うん、あのそんなに長い時間じゃなくてもいいよ。ちゃんと自分の課題に沿って30分でも15分でもいいよ。その質が高い、ただ単にダラダラよりもクオリティが高いものをやれて、それが続けたら絶対に自分の力になると思います。続けるってことも才能なんで、今素晴らしいお話聞けたんで、プロになるまでじゃあ続けてください。ありがとうございました。はい、ありがとうございます。多分皆さんご存知かわからないですけど、香港に3年間いた井川でございます。あの、香港に
3年間いたことでですね、皆さんやっぱり J リーグが好きだなっていうのを改めて感じました。その理由としてはやっぱり街を歩いても J リーグのユニフォームを着ている方もいっぱいいらっしゃいますし、この日本代表のユニフォームを着ている方もいっぱい見かけしました。なので、あの僕の使命としては、まあ、先ほども言いましたけど、その香港と日本をどうつなぐかってことに、あの結構課題感を感じてまして、そこの、まあ、架け橋となれればいいなと思ってますので、ぜひともそのもっともっと、あの僕に限らずですね、あの香港人の方に J リーグの面白さを伝えればいいなと思ってますので、あの引き続きあの日本を愛してですね、 J リーグを愛してくれれば幸せだなと思ってますので、はい、あのいつかまた僕香港行くので、その時はちょっとよろしくお願いいたします。在今个月一样会有不同的 J League 球员为我们送上 message， 我们一起看看。香港的朋友大家好，サムネット広島の大迫圭介です。新しい選手も加わって、まずはチーム力は昨年よりもあると思ってますし、まあ、タイトなスケジュールな日程もありますけど、そこのチーム力っていうのは見どころだと思います。まあ、僕もユース高校から広島に来て、まあ、この吉田の、まあ、すごくいい山の中の環境を育ちましたし、今は市内の方に住んでて、まあ、都会すぎず田舎すぎず、このすごくちょうどよく住みやすい街だと思うので、まあ、僕も鹿児島出身ですけど第二のふるさとだと思っています。まあ、僕たちのチームの調子がいい時も悪い時もいつも声援を下さりますし、まあ、SNS であったり街中であった時でも温かいメッセージをくれるので、まあ、本当に僕たちにはとってかけがえのない存在だと思いますし、まあ、これからも一緒に歩んでいきたいと思った大事な存在だと思っています。サッカーを通じてまた僕自身も香港に行く機会もあると思いますし、まあ、僕らもサッカーを通じて日本だけじゃなくて、そういう海外の国の方々も元にも元気を与えられるように頑張りたいと思うので、まあ、ぜひ J リーグも応援してもらえると嬉しいです。香港系パンギャオ大家好，我是雷诺，ชนะทิพย์です。จุดเด่นของทีมของผมนะครับก็อยู่ที่พวกเราเล่นสไตล์แบบไฮเพรสซิ่งแล้วก็ค่อนข้างที่จะเกมรุกแบบดุดันก็หวังว่าแฟนๆจะชื่นชอบในแบบที่สไตล์ของซาโรเล่เป็นครับเสน่ห์ของเมืองนี้อยู่ที่ทุกอย่างเป็นธรรมชาติแล้วก็คงเน้นความเป็นผสมผสานวัฒนธรรมใหม่ๆแต่ก็ยังรักษาวัฒนธรรมเก่านะครับไม่ว่าจะเป็นภูเขาหรือว่าหน้าหิมะก็จะมีเทศกาลหิมะแล้วมีสถานที่ท่องเที่ยวเยอะมากแล้วก็อาหารนี่อร่อยมากๆครับก็หวังว่าแฟนๆทุกคนจะชื่นชอบและมาเที่ยวกันเยอะๆนะครับอันดับหนึ่งปูครับปูขนแล้วก็ปูเขาเรียกปูอะไรไม่รู้ปูใหญ่ๆอร่อยมากครับแล้วก็เนื้อแกะครับแล้วก็เนื้อย่างครับแล้วก็ซูชิครับรับรองโคตรอร่อยเลยครับอย่าลืมมาทานกันเยอะๆนะครับก็สวัสดีครับชาวฮ่องกงพอดีผมเองก็เคยไปฮ่องกงแค่1ครั้งผมก็ชื่นชอบฮ่องกงครับผมไปแข่งบอลครับก็อากาศก็ดีผมหวังว่าแฟนชาวฮ่องกงจะชื่นชอบเจลีชื่นชอบทีมของซานโดเล่นะครับก็หวังว่าจะมาเชียร์ทีมเรากันเยอะๆนะครับและมีโอกาสผมเองก็อยากจะไปเที่ยวฮ่องกงอีกครับฮ่องกงเกย์ปังยาวไดกะโฮ Yokohama F マリノスの木田拓也です。今年のチームの見どころは全員がチームのために頑張れて、仲間のために頑張れるところです。非常に一体感を持って、ピッチ上、そしてピッチ外でもチームワークというところでは非常に素晴らしいものがあるので、そこら辺を感じてもらいたいです。試合の時はファンサポーターの皆さんがタオルマフラーやゲーフラを掲げて、スタンドをトリコロールに染めてくれます。大勢お疲れ。コロナ禍の前は声援で、コロナ禍の後は拍手で、非常に選手は後押ししてもらっています。横浜は街並みもすごく綺麗で、特に夜になるとライトアップされた夜景がすごく綺麗で、個人的には大好きです。観光するところもたくさんあって、非常に魅力あふれる街だと思います。香港のファンの皆さん、いつも応援ありがとうございます。まあ、今はコロナ禍でなかなか直接応援に来るっていうことが難しい状況ですけど、コロナ禍が収まった後はスタジアムにぜひ足を運んで、僕たちと一緒に戦ってほしいですし、独特の力も映像などで、自分たちの
気持ちが伝わるような姿勢を見せていきたいと思ってますので、これからも一緒に戦ってください。嚟緊直播賽事方面，咁每一個星期都會有三場嘅直播，詳情密切留意有線電視嘅網頁，我哋一齊為 JLeague 嘅球員打氣啦！跟住就同大家睇睇 YSCC 橫濱歐陽耀聰嘅近況啦，佢終於都隔離完啦，咁亦都咧就喺日本方面啦，同記者朋友見過面，亦都咧就開始操練埋添，我哋一齊睇睇啊！首先很開心啦，咁作為一個香港的足球員啦，可以去到外地，咁尤其是日本呢個咁高水平的國家啦，咁人哋即係呢一隊都算是一個隆重其事嚟開咗一個記者會嚟介紹我啦，咁同埋在場都有很多的日本記者啊，同埋香港記者，咁我都受寵若驚嘅，咁希望好好把握今次機會。可以俾大家睇到香港足球員都係有能力喺外地度證明自己一定嘅實力。基本上每日都係六七點起身，跟住之後就練波啦。咁呢度練波嘅時間都比較早嘅。咁通常練完波都翻去，可能一早買定啲雞肉啊、牛肉啊，咁自己食完飯之後咧，翻到去自己煮。咁食完之後，通常都會稍作休息嘅。跟住到夜晚黃昏時間起身，跟住之後夜晚再煮嘢食咁樣都係。咁呢排可能係疫情關係啦，咁我自己都好少出街，咁多數都係喺屋企咁做下運動啊，做下 gym 啊，都係保持翻個狀態。咁每一日都係好期待每日嘅訓練，希望可以盡快適應到球隊嘅踢法，咁之後盡快有出場嘅機會。咁有好表現之後，希望可以盡快代表翻香港隊。歐聰在 YouTube 上面都開了自己的頻道，我們都一起支持他，還有幫他在 J3 的聯賽上面加油打氣。最後跟大家講一下日本 JLeague 的冷知識，今次就是 JLeague 大紀錄第二彈，講緊嘅就係2011年由 J2 升到上去日職聯賽，並且在同年得到了日職聯冠軍的柏雷素爾。在歷史上，他們是唯一一隊升到上去日職聯賽並且可以即刻得到冠軍的球隊。柏雷素爾這支球隊在2010年就拿到日月的聯賽冠軍，升班之後2011年在日職最後一場擊敗浦和紅鑽，令他們贏得聯賽冠軍。同年參加世界冠軍球會杯取得第四名，勢不可擋。2012年天王杯決賽擊敗大阪飛腳奪冠，在這個黃金時代得到監督尼仙奴和總教練井原正治的支持而取得這麼好的成績。雖然2014年兩個人離開球會，但是差不多過了十年的今天，兩個人再次回歸球會了，真的很想看看這個組合再有什麼突破，令人很期待。今個月的 JLeague 會客室又到了尾聲了，想緊貼著 JLeague 最新情報的話，當然是 check 實 JLeague 的 YouTube Channel、 Facebook、IG 和 Twitter 啦。我們下個月再見，拜拜。